ゆっくり霊夢です。ゆっくり魔理沙だぜ。2連勝で、1位で予選進出よー。大騒ぎしてどうしたんだ、霊夢？あ、魔理沙、パリオリンピックの予選進出が決まったのよ。ああ、アンダー23アジアカップの話か。嬉しいわ。日本が予選通過したのも嬉しいけど、さらに嬉しいのが韓国のサッカーはボロボロみたいじゃない？なんか連敗続きで、外国人の監督がクビになりかけてるって聞いたわ。これでパリオリンピックも安心して見れられるわ。何を言ってるんだ霊夢。外国人監督がクビになりそうな話と、オリンピックは関係ないぜ。え、違うの？ああ、外国人監督の方はワールドカップの監督で、オリンピックの監督じゃないんだぜ。日本でいうところの日本代表監督は森監督で、オリンピックの監督は大岩監督だぜ。そっか。うっかりしてたわ。でも代表チームがボロボロなんだもん。オリンピックのチームもボロボロよね。いや、それが予選を通過がほぼ決定してるんだ。え、大変じゃない。そうだな。日本は幾度となくてコンサッカーで危害を加えられてきたからな。できれば、当たりたくないよな。オリンピックにも出てきてほしくないわよ。とりあえずテコンサッカーを含めて、詳しく知っときたいわ。よし、じゃあ今回は、非行韓国サッカーがパリ五輪予選を通過。卑劣なテコンサッカーを振り返る、について紹介するぜ。このチャンネルでは、日本では報道されない韓国ニュースを、毎日16時から18時の間に投稿しています。チャンネル登録していただけますと、励みになりますのでよろしくお願いいたしますだぜ。それじゃあ、ゆっくりしていってね。まず、パリオリンピックのサッカーの出場方法について、おさらいしておくぜ。お願いするわ。パリオリンピックに出場するためには、まず2024年4月15日から5月3日に開催される、パリ2024オリンピック予選に出場しないといけないんだ。パリオリンピックには16チーム参加できるんだが、開催国のフランスは開催国だから無条件参加できるから、残りを15枠をかけて予選トーナメントで戦うんだ。その予選では、地域ごとに参加枠が決められていて、アフリカ 3.5 枠、北中南米カリブ海地域2枠、南米2枠、アジア 3.5 枠、ヨーロッパ3枠、オセアニア1枠が割り当てられているんだ。なるほどね。でもこの、アジアとアフリカの 3.5 枠って何かしら？ああ、それは、アジアとアフリカは上位3チームが、参加権を得られて、アジアとアフリカの4位は、最後の1枠をかけて戦って、勝った方がオリンピックの出場権を得られるということだぜ。なるほどね。どっちかのチームが参加できるから、3.5 枠なのね。でだ、日本と韓国がオリンピックの参加権を得るためには、2024年4月15日から5月3日から開催される AFC Under-23 アジアカップ2024に参加しないといけないんだ。この AFC に参加するために AFC Under-23 アジアカップ予選を勝ち抜かないといけないんだ。それが今行われている大会だな。アジア43カ国が11グループに分かれて、総当たりして各グループの上位2チームが予選トーナメントに出場できるんだ。なるほどね。日本は知っての通り D グループでバーレン、パレスティナ、パキスタンと同じグループだ。問題なのは、韓国だな。韓国は B グループで、ミャンマー、カタール、キルギスと戦ったんだ。カタールは来年の AFC Under-23 アジアカップの開催国だから、予選の順位に関係なく通過できるから、韓国、ミャンマー、カザフスタンの3国で、残りの1枠を争うことになるんだ。そうなのね。試合結果だが、9月6日のカタール戦は0対2で負けたものの、9月9日のキルギス戦は1対0で勝ち、9月12日のミャンマー戦は3対0で勝って、2勝で1位通過してしまったんだ。ちっきしょう。なんてことなの。これでもしかしたら来年韓国と対戦しないといけないかもしれないじゃない。本当だよな。だから私は、韓国の危険行為、テコンサッカーを注意しないといけないと広めたいんだぜ。なるほどね。そもそも霊夢はテコンサッカーと言われるようになった事件を知ってるか？そういえば詳しく知らないわね。1986年にメキシコワールドカップのリーグ戦で、韓国代表のホ・ジョンムがマラドーナの太ももに飛び蹴りをしたことがきっかけだぜ。この写真を見てくれ。うわ、思いっきり蹴ってるじゃない。マラドーナが痛そうにしてるわ。本人はわざとじゃないって言ってるけど、ボールがあそこまで遠くにあるのに、あんな飛び蹴りをして取りに行く必要もないだろ。当時の動画を見ても、明らかに蹴りに行ってるのがわかるぜ。この事件を世界の言論は、ホ・ジョンムがサッカーでなくテコンドーをした。と言って、テコンドーサッカー、テコンサッカーと呼ばれるようになったんだ。
そうだったのね。たとえわざとでなくても、あれはひどすぎよ。それにわざとならしっかり反省して、国家としても二度としないようにしなさいよ。そうだな。そこが韓国のあくどいところだよな。謝ったり、わざとじゃなかったといえば、許されると思ってんだぜ。私は忘れてないわよ。2021年に国際親善試合として行われて日韓代表戦で、冨安選手の顔に伊東純が肘打ちしたことを。ああ、冨安選手は歯が折れてしまったよな。その後回復したけど、もし打ちどころが悪かったら、大事になってたんだぜ。謝って済む問題じゃないだ。それだけじゃないぜ。2002年の日韓ワールドカップの韓国イタリア戦だぜ。イチョンスがマルティーニの頭を蹴ってしまった事件。何これ、もはやわざとじゃない。ああ、これはわざと蹴ったらしいぜ。え、どういうこと？このイチョンスが2020年に韓国のバラエティーに出て語った内容なんだが、イタリアの選手にも非があった。相手を見下し韓国人をバカにしてると思った。そして他の韓国選手が蹴られて負傷していた時に、ああいう状況が来た。私が蹴ったのはマルディーニという選手で、韓国でいう本名簿のような選手だ。マルディーニだから蹴ったのではなく、その時ちょうどそこにいたから蹴った。と故意で蹴ったと発言したらしいぜ。やっぱりそうだと思ったわ。本当にスポーツマンシップって言葉を知らない民族ね。次は2013年の韓国ブラジルの国際親善試合で、ネイマールは激しく体をぶつけられたり、足をかけられたりしたそうだ。そしてネイマールは試合後に韓国の悪質プレイについて、韓国のディフェンダーの考えは一致していたようだ。全員が僕に対してクレイジーなまでに足を買ってきたからね。まるで僕の友人みたいにぴったりくっついてきたよ。と冗談交じりで韓国の悪質プレイを話していたぜ。あとは、2018年のロシアワールドカップで、アジア予選での韓国対中国。ライン際でボールをキープしていた中国選手に対して、ファンヒチャンが倒れた中国選手を蹴りつけたりしたんだ。試合後ファンヒチャンは、タッチラインからボールが出てなかったから、相手選手の体に当ててボールを出そうとした。と言い訳をしていたぜ。こいつは何を言ってるのかしら。どう見ても蹴りに行ってるじゃない。本当だよな。毎大会こんなプレイをされたらたまらないぜ。出ないでくれるのが一番みんなのためになるわ。と、韓国のラフプレイを紹介したら、キリがないぜ。本当にふざけた試合ばっかりするわよね。本当だよな。だから世界中の選手たちは、韓国との試合をやりたがらないんだぜ。当然よ。今回の大会も予選敗退してくれれば、安心してアジアカップを楽しめたのに、こいつらのせいで安心できないじゃない。そうだな。本当に次の大会では、何も起こらないことを願うばかりだな。皆さんはどう思いましたか？皆さんの感想をコメント欄で教えてくださると嬉しいです。面白かった、ためになったという方がいましたら、チャンネル登録・高評価いただけますと励みになります。ご視聴ありがとうございました。